今ですね、リトアニアのカナウスにいます。で、今、教会ですね、聖ミカエル教会という教会ですね、今いるところです。で、ここ駅から歩いて、だいたい10分ぐらいですね、徒歩10分ぐらいの場所ですね。結構綺麗な教会ですけどね。すごいね。で、こう広場になってるんでね、広場で休んでます、みんな。